へ行くわ。皆さん、明けましておめでとうございます。2021年になりました。今年も YouTube を頑張っていくので、皆さんぜひチャンネル登録お願いします。はい、今日はですね、もうとにかくめっちゃ寒いんですけど今日は撮影で阿蘇に来ております。ここは阿蘇の草千里というところです。見てください、この大草原。いいですねこちらの阿蘇高菜メンチカツを購入しましたので、今からいただきたいと思います。はい、ここの草千里では乗馬体験もできるので、ぜひ皆さん遊びに来てください。すごくいいところなので、ちょっと今の時期は寒いかもしれ